反逆者言うな。ち、面倒なことになりそうだぜ。よくもおめおめと姿を見せたな。エボンの名のもと成敗してやる。だってさ、どうする？売られた喧嘩は買うよ。突撃準備。待ちなさい。監督官殿。あなたたち、ユーナ様に何てことするんですか。ユーナ様が反逆者だというのはアルベド族が流したデマです。何それ。マイカ様がおっしゃいました。では自分たちはどうすれば。下がってなさい。そうしなさい。さっきの話どういうことさ。あの、本当は私にもよくわからないんです。寺院全体がドタバタ混乱していて、私も昨日突然呼ばれて門営の監督を命じられたんです。人手不足のようだな。はい、はっきり言って寺院はかなり混乱してます。ひどいんです。僧たちがみんなで責任を押し付け合ってるんですよ。もうエボンはどうなってしまうのでしょう。でも他の人が慌てているなら私がしっかりしないとですよね。ユナ様も頑張ってらっしゃるんです。私だって弱音は吐けません。それよっかさ、マイカ総老子に会いたいんだけど、できる？はい、大丈夫だと思います。裁判の間でお待ちください。あ、ちょっと待って。アルベドの流したデマって何さ。気にするな。マイカもユーナに頼るしかないのだ。はあ、そういうことか。虫がいいにも程があるわね。じゃあ説教してやるっすよ。うん、行こう。今さら何をしろというのだ。早くシンを倒せばよかろう。ユーナレスカにまみえ究極召喚を得たのであろう。ユナレスカに会ったけどさ。私たちで倒しました。なんと。もはや召喚師とガードが究極召喚の犠牲になることはない。一千年の断りを消し去ったというのか、この大たわけ者どもが。何をしたか分かっておるのか。真を鎮めるただ一つの方法であったものを。ただ一つなんて決めつけんなよ。新しい方法考えてるの。そのような方法などありはせぬわ。尻尾を巻いて異界に逃げるか。スピラの救いは失われた。もはや破滅は免れえぬ。エボンジュが作り上げた死の螺旋に落ちゆくのみよ。わしはスピラの終焉を見とうない。終わりにはしません。なあ、エボンジュってユーナレスカ様もおっしゃってたわ。ちょっとじいさん、エボンジュって何なのよ。死せる魂を寄せ集め鎧に変えてまとうもの。その鎧こそ真に他ならぬ。真はエボンジュを守る鎧。その鎧を打ち破る究極召喚をお前たちが消し去った。誰も倒せぬ。ふざけやがって、好き勝手ほざいて逃げやがった。あの、マイカー総老子は。あのまだ来ないぞ。いつまで待たせる気だ。変ですね。私探してきますね。お前、僕の部屋へ来て。はい。誰と話してんだ？ああ、なんでもないよ。
祈り子様に会いに行ってきます。なるほどな。やあ、いつもお世話になっています。で、なんだ？シンを復活させずに倒す方法、わかった？どうするの？祈りの歌を聴かせれば、シンはおとなしくなる。どうかな？ダメですか？君の父さんがシンになってから、もう随分経ってるよ。もう歌は聞こえないかもしれない。そうかもしれないけどさ、でも可能性があるならかけてみたいんだ。そうだね。君のそういうところ感心しちゃうな。本当に俺はただの夢じゃないだろ。夢？なあ、こっちの話。それからどうするの？歌だけじゃ倒せないよ。どうするの？エボンジュ倒す。そう、エボンジュを倒せば終わる。ねえ、エボンジュのことどれぐらい知ってる？シンが復活する鍵。シンという鎧をまとった存在。エボンジュはね、昔召喚師だった。あれほどの召喚師はいない。でも今はただ召喚を続けているだけの存在。悪意も善意もなく、永遠の夢を願っているだけの存在。永遠なんてないのにね。ああ、俺たちが終わらせるからな。究極召喚でシンを倒してもエボンジュは倒せない。エボンジュは究極召喚獣に乗り移って、それを新しいシンに作り変えてしまう。エボンジュが乗り移る。そして新しいシンに守られて、エボンジュは召喚を続けるんだ。永遠にか。でも君たちが終わらせるから、永遠なんてない。ああ、エボンジュはシンの中にいるよ。ねえユーナ、僕たちも協力するから、エボンジュと戦うときは必ず召喚してほしい。君たちの剣や魔法じゃ倒せないと思う。だから読んで。必ずだよ。はい。それから君、すべてが終わったら僕たちは夢見ることをやめる。僕たちの夢は消える。うん、あんたたち長い間頑張ったもんな。ごめん。お疲れさん。何の話？なんでもない。そんな顔すんなよ。俺たち、シンを倒せるんだぞ。もっと嬉しそうな顔しろよ。何か隠してるよね。隠してない。本当に？嘘、下手だね。マイカ総領使がどこにもいらっしゃらないんです。それもういいんだ。そうですか。そうだ、歌のこと頼んでもいい？ああそうそう。ね、できるだけ大勢の人に伝えてほしいんだけど。はい、
何でしょう。空を飛ぶ船が祈りの歌を歌う。それが聞こえたらみんなも一緒に歌ってください。スピラ中に伝えてくれ。意味がわかりません。何でもいいの。このまま伝えて。空を飛ぶ船が祈りの歌を歌う。それが聞こえたらみんなも一緒に歌ってくださいですね。それでシンを倒せるかもしれないんだ。本当ですか。はい、すごいです。任せてください。スピラ中に伝えます。旅の始めはどうなることかと心配だったが、よくここまで来たな。あと一押しだな。私たちの手で終わらない凪説を作り出そうなんてね。シンが生まれてから千年、誰も体験しなかった戦いよ。シンがいないスピラ、想像できなくてもどかしいわ。エボンの教えって何だったんだろう。ごめん、ちょっと考え事してた。私たちちゃんと前へ進んでるんだよね。シンを倒した後のこと考えてもいいんだよね。エボンの教えって何だったんだろう。今のうちにけじめつけたいことがあってよ。俺、アルベドのこと何にも知らなかった。よく知らないくせに話聞こうともしねえで毛嫌いしてたんだ。だから、その俺が悪かった。申し訳ありませんでした。気にすんじゃねえ。俺だってエボンの民ってやつが大嫌いだよ。まあ世の中にはいろんなやつがいる。いいやつもいれば嫌なやつもいる。そんだけの話よ。こういうのってなんかいいよね。親父、とっておきの秘密兵器用意してるらしいよ。早くシンをやっつけてみんなでのんびりしたいよね。大丈夫、なんとかなるって。みんな絶対歌ってくれるよ。親父、とっておきの秘密兵器用意してるらしいよ。トエ、あんたねえ、お前死だせハンガマラルヘンハンセハンシコトコミウアメネヒクテイヨホフギフカテルワサヤダミプミガトエ。いつ追っ始めてもいいぜ。シン殿、最終決戦ってやつをよ。